おはようございます。またサーフに来ました。今日は東側に10人ぐらいいるので、西側見える範囲で5人ぐらい。今日もやっていきたいと思います。青物がね、全然いなくなった。さあ、ライトファーストフィッシュがあればいいんですよね。弱い西風、コンディションいいじゃないかな、西風ですと。まあやってみなきゃわからないけど、やっぱり手前は濁ってるな。今日も青物ダメだなこれ。なんか当たった？なんか当たったかな今。気のせいか。ベイトはいるみたいだね。今日はベイトいるみたい。ちょっとチャバチャバやってるけど。ゴミかな、なんだろう。
魚じゃないな、ゴミだなこれ。ゴミかなんだかよ。あー、海蛇だ、最悪。よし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 、外れたか。よし、気持ち悪い。俺長物は嫌いなんだよな。よいしょ。陸にいるヘビも嫌いだし、海の中にいる海ヘビも嫌いだし。海ヘビじゃないのか、なんだろう、わからん。今のわからんね。海ヘビだかなんだかよくわからん。3頭目で来たよ、何かが。走らない？走るか。お、青もんだなこれ。よし。なかなか上がらねえな。重い重い。なんだ。どこにいるだよ。出た、やっと出た。なんだ。お、コチだ。でけえ。でけえ。こう自己最高記録じゃん。自己最高記録。
でけえぞこれ。56のコチです。